様ごきげんよう、ゆりっぺです。はい、ということで今回は春のコーディネートを組んでいきたいと思います。フリルとかプチプラのお洋服メインで作っていきます。1着目はデニムとカーディガンとシャツを使ってコーディネートを組んでいきたいと思います。トップスはシーンで、中のブラウスもシーンです。デニムはリーバイスのピカチュウコラボのやつになってます。こういう感じのね、デニムがピカチュウのやつしかなかったのでピカチュウを合わせたんですけど、多分無地の方がね相性いいかなと思います。バッグはクリスチャンディオールです。ちょっとねカジュアルなんだけどエレガントみたいなイメージです。2コーディネート目はこちら。トップスはグレール、下のジーンズはそのまんまです。バッグはね3コインズで買ったやつなんですけど、めちゃくちゃ可愛くないですか。夏だったらこのままカーディガンを脱いでそのまま着ても可愛いと思います。いやー、ただねちょっとね痩せたい毎年言ってる気がすんな。なんか結構カジュアル全振りな感じなのでピカチュウのジーンズでも結構相性良いですね。はい、3コーディネート目がこちらのワンピースです。こちらはグレイルのワンピースになっております。なんかアフターヌーンチーこれから行きますみたいな感じ、イメージは。なんか高校生の時にゴシップガールのブレアにハマってカチューシャつけて学校行ってたんですけど、その時以来のカチューシャです。でもねこのワンピースめちゃくちゃ可愛いよね。すごいねお気に入りです。可愛い。4コーデ目はこちら。はい、じゃん。トップスのブラウスはグレイル、下のスカートが GU だったと思います。キャップとか合わせても可愛いと思います。お帽子とね合わせると最高に可愛いです。夏場だとこれにねよく私は T シャツを合わせて出かけたりします。5個目のコーデはこちらのパンツを使っていきます。こちらはグレイルのショートパンツになっています。これねめちゃくちゃ可愛いのが後ろなんですよ。見てこれ可愛い。リボンが下手くそなんだけど可愛いですよね。はい、次はこちらのブラウスを使っていきます。このブラウスもグレイルのものです。これね結構合わせるのが難しくてあんまり着てないんだけど結構写真映えします。ただねちょっと間違うとちょっと間違った感じになるのですごい難しいです。なんかねこの格好で水族館とか行きたい。エノスイかな、シーパラかエノスイですね。8コーデネート目はこちら。トップスがシーンで、下のスカートがグレイルになっています。これねもともとトップスがねあのセットアップだと思って可愛くて買ったんですけど、トップスしかなくてそんなところにグレールの似たような感じのスカートがあったから買って合わせてるだけのコーディネートです。ちなみにトップスのリボンはなくしました。10コーディネート目はこちら。じゃん。トップスはグレールのトップスを使ってます。なんか急に港区っぽい感じになった気がする。かっこ偏見、かっこイメージ。このねトップスねやっぱ可愛いんですよね。すごいすごいお気に入りです。あとこのスカート結構ね使い勝手がめちゃくちゃ良いです。はい、次のコーデがこちら。トップスがグレイル、下のスカートはね親からもらったやつです。このスカートめちゃくちゃ可愛いんだけどウエストがかなりやばいです。こんな感じでお帽子を合わせがち。私のコーディネートはアクセサリーはあんまりつけないんですけど、お帽子がねすごい好きでお帽子をよくかぶってます。ラストがこちら。トップスはグレイルのものになってます。さっきねウエストがやばいって言ったように、ウエストがねやばくてちょっと厚手のやつが入らないっていうねでもね中に入れた方がね可愛いと思います。ウエストが入らない、大変でもね可愛いよね。うん、可愛いから OK。 はい、ということで今回は10コーデを組んでみました。久々のルックブックでございます。いかがだったでしょうか。今回はねグレールのお洋服を結構多く使ってコーディネートを組んだんですけど、まだまだねグレールのお洋服買ってるので、またそれが届いたらまた新しいものを作ったりしようかなと思います。
ということで、皆さんご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったらグッドボタンと、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは皆さん、バイバーイ。